直進性が高い、よりオートマチックに打ちたい人は TSI-2 と。タイトリストから新しいウッドのシリーズが登場しました。それがこの TSI シリーズです。で、今回ご紹介するのは、こちらの TSI-2 というモデルになります。いくつか特徴がありまして、まず一番大きいところはこのフェースですね。こちらに ATI という文字が入ってますけれども、これはアメリカの、鉄鋼メーカーの、会社名になってます。で、そこの貴重な、もう今までゴルフクラブで使われていなかった、チタン素材を使っているのが一番の特徴です。で、これ何がいいかというと、しなやかさと強靭さとというのを併せ持っている今までにない素材で、反発性能を上げてあると。もちろんルール制限あるんですけれども、そこをギリギリまで持っていきやすくなっているというのと、フェースの反発エリアも広がっていると。あとはですね、もうこの構えやすさ、素材の面以外でいうと一番のポイントかもしれないですね。TSI-2 のシリーズは、TS-2 という全モデルの後継モデルになるんですけれども、ちょっと、アスリート好みというわけではないかなというようなヘッド形状でした。僕も実は TS-2 モデル持ってるんですけど、打ってみると直進性も高くて低スピンで飛ばしやすくて、打感も結構いいのでいいモデルだったんですけど、ちょっとヘッド形状が割と独特というか、ちょっとこう四角っぽいというか、ここがネックになってて購入に踏み切らなかったという人もいるかもしれないんですけれども、 TSI-2 になってかなりスマートなヘッドのシェイプになりました。丸型で安心感はあるんですけれども、ちょっとこう四角っぽさがなくなったというか、なんとなくこういびつさがなくなって、綺麗にフェースが見えるようになってます。あとやっぱり構えやすさでポイントはこのフェースの見え方で、色が変わっているのが分かると思うんですけれど、これが構えて上から見た時に、ターゲットにとても合わせやすくなっています。あとは、打感はですね、今回も心地いい感じで飛んでるんだけれども、ちょっとこうくっつくような感じのあるそういう打感になっています。あと今回はシャフトがちょっと変わったラインナップになっています。純正シャフトが重量違いの2種類用意されていて、こちらは、50とここに書いてありますけど軽量のタイプ、もう一つ、少し重いタイプが用意されています。で、今回はカスタムシャフトという名前ではなくてプレミアムシャフトという、そういう名前で、純正の重量違いの2モデル以外にツアー AD の DI が用意されています。これが1万円高いぐらいで買えるようになっているので、実質的なカスタムシャフトというふうに捉えられていいと思います。で、このシャフトの特徴なんですけども、ちょっと手元が固めになってます。どちらかというと中間から先端がちょっとこうしなり戻ってくるようなタイプ、合う合わないはっきり言ってあると思います。重量帯違えどどちらも同じように手元が硬いタイプなので、これが合う人は、いいと思います。先がちょっと動くシャフトっていうのはボールスピードが上がって打ち出しも高くなるので飛ばしやすくはなると思います。ただ手元が硬いのがどうしても合わない、僕もそうなんですけど、手元が硬いのが合わないという人は、DI は 50g 台と 60g 台と用意されているので、その DI の選択肢になるかなというところです。前作の TS-2 を使っていた人は、間違いなく構えやすさだけでも買い替える価値ありますし、あと、これまで、タイトリストのドライバー興味あったんだけども、なんとなくこう形状がこうピンとこないなと、そういうふうに思ってた人はかなり買い替えの価値のあるクラブには仕上がっています。今回のドライバーで TSI-2 と
TSI3 と2モデル今出てるんですけれども、まあ、どっち選ぶかってなった時に、まあ、一番は直進性を優先するか操作性を優先するか、まあ、そこが、ポイントになるんじゃないかなと思います。やはり直進性が高いのでよりオートマチックに打ちたい人はこの TSI2 と、まあ、ちょっと操作もしたいとヘッドも小ぶりに見えた方が構えやすくて打ちやすいっていうような人はこの TSI3 と、まあ、そういうチョイスの仕方でいいと思います。